神奈川臨港鉄道 DD55 ディーゼル機関車が公主輸送されました。JR 貨物は、今日2日、神奈川臨港鉄道 DD55 ディーゼル機関車を公主輸送しました。神奈川臨港鉄道 DD55 は、1963年から DD13 をベースに製造されたディーゼル機関車で、1994年までに19両が落成しました。今日2日は、検査入場のため、根岸から川崎貨物へ公主輸送されました。これで、7月2日の KAB ニュースを終わります。